なぜこのキツネは木々の中に頭を入れているのでしょうか。最初に見るとおかしくなったのと思うかもしれません。でも実はこれはキツネの守りの秘密の方法です。池が多い場所ではネズミはテクから逃げるために池の下に隠れます。しかし頭のいいキツネは極めなくてもネズミを見つけることができます。キツネは静かにもだって池の下から聞こえる小さな動きを感じ取ります。そして場所がわかるとすぐにジャンプして木の中に顔を入れます。その瞬間ネズミはもう逃げられません。コメントで教えてください。キツネとネズミどちらの方が頭がいいと思いますか？